オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当は大輔先生です。 Bonjour! Comment allez-vous? C'est 大輔。 こんにちは、アンサンブル講師の大輔です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。いかがお過ごしでしょうか。暑い日が続いてますね。先日フランスを熱波が襲って、パリでは観測史上最高の 42.6 度に達したと報道されたのは記憶に新しいところです。フランスは日本よりも湿度が低いので、そこそこ気温が高くても過ごしやすいとはいえ、この 42.6 度という驚異的な暑さは、冷房が一般的ではないフランスでは命に関わる暑さで、連日ニュースでは暑さへの対処法が報じられていました。ちなみにこの猛暑、酷暑はフランス語ではラ・カニキュルと言います。今年はニュースなどでこの単語を耳にしたという人も多いのではないでしょうか。僕の仕事部屋もフランス式でクーラーはありません。扇風機が唯一涼を取る手段なのですが、熱風が吹きつけられるので、いつも見えない部分は汗だくです。画面の中でよかったです。もちろん扇風機でもないよりはマシですが、やっぱりクーラーが欲しいですね。と言いつつ早5年。さて、ないよりはマシと言いましたが、日常生活の様々なシーンでよく使う表現ですので、フランス語での言い方も覚えておきましょう。Mieux que rien. Mieux que rien. Mieux que rien. 全くないよりは良いという表現ですね。Mieux que rien, mais je préfère la climatisation au ventilateur.ないよりはマシだけど、扇風機よりクーラーの方がいい。来年も同じことを言ってそうです。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は僕、大輔がお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く、簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は、8月にデビューされたアンサンブル講師アンヌ先生をご紹介します。それでは本日のフランス語レッスンを始めましょう。もうすぐお盆休みですが、皆さんはどこかに出かける予定はありますか？今回は旅行に行ったり、何かイベントに参加した人に対して、どうだった？と聞くときの表現をシェアしたいと思います。この、どうだった？どうでしたか？という表現、一見簡単そうですよね。でも実はレッスンのときに、いざフランス語で言おうとするとどのように言えばいいかわからないと言われる人がとっても多いんです。この
どうでしたか？ある題名動詞を使うとスマートに言うことができるのですが、さて、一体フランス語ではどのように言うでしょうか？正解は、Comment ça s'est passé? Comment ça s'est passé? Comment ça s'est passé? どのようにという意味の疑問副詞、Comment。それという意味の指示代名詞、さ。行われるという意味の代名動詞、スパッセの複合過去の形、セパッセでできています。動詞、パッセは、立ち寄る、時間が過ぎるという意味ですが、代名動詞のスパッセという形になると、行われるという意味になります。Comment ça s'est passé? を直訳すると、それはどのように行われましたか？で、どうでしたか？という意味になります。文字数は多いですが、発音は意外と短く、Comment ça s'est passé?まるっと覚えてしまいましょう。コモンとサセパセを入れ替えて、サセパセコモン、サセパセコモン、サセパセコモンということもできます。また、うまくいった？や、楽しかった？という意味を持たせたいときは、コモンを取って代わりに、よくという意味の副詞、ビアンをさせとパセの間に入れ込んで、させビアンパセ、させビアンパセ、させビアンパセと言います。直訳では、それはよく行われましたか？という意味で、どうだった？よかった？というような意味で使います。代名動詞の複合過去の形ですから、させのせの部分を間違えて、せ、アポストロフ、う、え、す、て、せ、と書かないように気をつけましょう。正しくは S アポストロフ U S T C です。さあ、旅行に行ってきた人、しばらくバカンスで休んでいた人と久々に再会したら、 Comment ça s'est passé tes vacances? 君のバカンスどうやった？Ça s'est bien passé ton voyage en France? フランス旅行良かった？と、ぜひ聞いてみてください。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方は、ぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録ください。それではまた、アビアントー。大輔先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ
最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお送りします。今回はこの8月よりアンサンブルでレッスンを開始されたばかりのアンヌ先生をご紹介します。2017年よりフランス語講師として活動しているアンヌ先生は、エレガントな印象の中に可愛らしさが垣間見えるとても素敵な先生です。現在日本語を勉強中とのことで、レッスンはフランス語だけで行いますが、生徒様のレベルに合った言葉と表現を用いるため、的確で分かりやすい指導が魅力です。また文法説明や発音矯正が理論的で、その都度提示してくれるフレーズが覚えやすいため、実践的なフランス語が身につきます。フランス語を教えることを自身の喜びに感じている様子が伝わってくるので、学習のモチベーションが自然と上がる講師です。実際にご受講いただいた生徒様からは、優しくて笑顔が美しく、ゆったりとした雰囲気で安心して授業に臨めました。はっきりとした綺麗な発音で間違いをすぐに指摘くださり、考える時間も与えてくださいました。今後が楽しみです、と大変ご好評いただいております。ではここで講師からのメッセージをご紹介します。皆さん、こんにちは。アンです。フランス人です。名古屋に住んでいます。よろしくお願いします。今、フランス語で。Bonjour, je m'appelle Anne. J'habite à Nagoya. Je viens de Lyon. Vous connaissez Lyon? C'est une grande ville avec plein de bonnes choses à manger. J'aime enseigner le français car je trouve que c'est une très belle langue.Je m'intéresse à beaucoup de choses, par exemple la musique, la culture française, la culture japonaise, la nourriture, l'écologie. Le plus important pour moi, c'est que mes élèves puissent apprendre le français avec plaisir. Alors, s'il vous plaît, partagez avec moi ce qui vous intéresse et ensemble, nous travaillerons pour que vous progressiez en français. À bientôt! Message carrément.講師の魅力と人柄が伝わってきますね。フランス語がもっと好きになれるアンヌ先生のレッスン、ぜひ一度ご受講してみてください。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。